はい、ありがとうございます。ということで山さんが、先輩がいらっしゃいますけれども、お腹ペコペコなんで食べちゃうぞということで、飯岡名物卵パンいただきました。あのいつもの千葉のご家族、お姉さんっていうか、お母さんで息子さんお二人、いつも優しい、いろいろいただいてます。ありがとうございます。この初めて見たけど、一つ卵パンだった。卵パン、はい、あ、もっちりすげえ、ぷかぷかですよ。いただきます。すごいね。すげえ、おいしい、すげえ、うん、千葉県旭市甲子さん、うん、甲子1号の甲子さん親戚ですか。甲子1号の甲子さん親戚かもしれないです。おいしい、めちゃめちゃおいしいね、なんかびっくりするわ、すげえ、やば、お腹ペコペコなんでもう一個食べちゃう。これはすごいですね、びっくりした。世の中ほんとおいしいものいっぱいありますね。こうやって僕がここにいれば皆さんがいろんなものくださるんで幸せです。うん、すげえな。飯岡名物って。すげえおいしい。これ天才です、これ。ちょっとこれ感動した。本当は。どんどん食べられますよ。やばいっすね。ちょうどいい味と食感ですよね。やばい。で、僕はまだあるんですよ。これ、昨日、あのさっきの高校生から昨日もらったんですよ。あ、いちご大福。はい。これはごめんなさい、山さんにあげません。シュワット君からいただきました。シュワットさん。梅丼の、はい。有名な、浅草で有名な和菓子屋さん。どうぞ。もうそれ空っぽにしてください。空っぽにしてください。それボンバーさんがくださったやつ。柴田さん、どうぞ、いつもありがとう。で、今日もさっき来てくださいましたが、別の動画にするんで、それ出しません。いただきます。で、昨日もらったのがこれ、梅園の。やります。いちごデフ大好きだから。うん。あ、うまそう。あんこが、彼センスいいんすよ。うん、は本当にセンスがいい。末永く彼が30になっても付き合っていたいなって思う子ですね。うん、16、はい、17。喋ってることはちゃんとしてます、ね、もちろん若いですけど、そのちゃんとしてますね。正直で好きです。ああいう人間と付き合っていきたいですね。調味料がいろいろ増えましたね。皆さん持ってきてくださるんでありがたいことです。もうちょっと何か食べたいな。はい。これケンジさんから、はい、
ケンジさんからいただいたシリーズ。うん、おいしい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 よね。ケンジさんもすごいセンス良くて食べ物全部美味しいですよ。いろんなのください。うん、海鮮系のせんべいってやっぱ強いですね。美味しいですね。これいいな、すげえな、これすごいわ。お、硬い、結構すごい、すげえ香りするわ、イカの。うん、すげえ、すげえイカ。うん、すごいな。白エビもさっきのよかったで、ああ香ばしくて。もうお腹ペコペコだったんで、あ、なんだこれ、すげえ面白いぞ。あ、美味しい。茶です、茶。うん。うん。もうお店閉めてもいいぐらいです。非常にいいですね。うん、非常にいい。あ、やっぱアホボリなんですね、これ。最高だ。ケンジさんくださったシリーズ最高です。だからもう欲求、欲望が抑えきれない。食べたしたら止まんないです。持ってたらやばいんで、最後の1個山さんにあげます。お願いします。あったら食べちゃいます。しかしこれはすごいわ、うん、ね、こっちで卵のこういうパンっていうのいろいろ売ってる、売ってかよく買いますけど、こんな時期でってこうないですね。こんなムチムチでね。え、もう一回ちょっと東京で買いたいですよね。これはやばい。このあった千葉本当にやばいですね、これやばいです、マジやばいです。これ入ってます。美味しい。抹茶、おいしい。これほんとやばいわ。このパンほんとにやばいです。あ、これもおいしい。おいしいですね、それね。このパンちょっと禁断だわ。知っちゃいけないものを知っちゃった感じがあります。虜になっちゃう。やばいのいただいちゃった。うまい。千葉のあのご家族、お姉さん、お母さん、大ヒットですね、これ。やばいですね、やばい。でそれとケンジさんからいただいた、帰れなくなってどうしよう、終電が間もなく。もう忘れましょう。食べちゃいます。うま。その袋だけもらっていいですか。
で、そのシュワットさんからいただいたメゾノのイチゴで全部今日もとっても美味しかったです。ごちそうさまでした。ハンバーチャート。